深玉チャンネルです。このチャンネルでは最近話題になっている時事ニュースなどをネタに雑談しています。この機会にぜひチャンネル登録をお願いします。それでは最後までごゆっくりご視聴ください。難しいわ。飛行機内のトイレで性行為した男女を逮捕。8日にロンドンのルートン空港からスペインのイビサ島へ向かった英国の格安航空イージージェットの機内のトイレで性関係を持った20代の英国人男女が乗務員に見つかる事件が発生。イビサ空港に到着した直後に警察に逮捕された。2人は空港で初めて出会ったという。SNS ではイージージェットの乗務員が機内トイレのドアを開けて性行為をする男女を暴露し、乗客が大声を出して喜ぶ動画が拡散された。はいはい、ってことですね。乗客が喜ぶ見えるとこね、拍手喝采してました。見えてるんですか。もうこのすぐ手前がもう客席が普通に、私よくこの、あの映像の意味が分かってないんですけれど、左右で分かれてまして、はい、あのこの黒 T シャツの男がやってる男ですか。そう、もう丸出しの女の子が、はい、奥にいますけど、はいはいはい、あーそういうことですか。今のって分からないですけど、はい、あそうですか。お尻、これ女の人のお尻があって、はい、やっぱそこにお尻からってことですか。そうですね。ワンコスタイルですね。あ、交尾をしてたんです。はい、そうです。あ、はい、空港で初めてやったそうですね、はいはい、男女は、はい、うん、まあ一人旅同士でナンパでもしたんでしょうけど、はいはいはい、まあ、それで、はい、機内でやっぱ安い酒でも飲んで盛り上がったんでしょう。機内ででこの、あんなクソ狭い機内のトイレで、うん、でそれはなんで2人で入っていったの、誰か見たんですか。で、この、右の写真の右にいる男性乗務員、はい、あ、このね、が、はいはい、そのトイレからの物音に、はい、まあ、この気づきまして、はい、で、これやってるぞと。物音でわかるんですか。まあ、声もしてたんでしょうけど。長年のやっぱりね、経験が、もうこいつ、今までこんな、ね、客、この人たちだけじゃなかったと思いますから、やってな、こいつら、ほんま。かけたんで、思った。そうそう。はいはい、なんか、まあ、掛け声とともに、ドア、バーンって開けまして。はい。でも、これまだ、あれですか、やってる最中です。そう。で、手前に、はい、まあ、乗客、本当にいるんです。たくさん女性の方も含めて。で、バーンって開けて、ギャーンなって、はい、で、拍手喝采が起こった。あ、うん、素晴らしい、ショーでしたね。そうそう、もう大爆笑になって、はい、お前、パッキンガー言ってました。はい。まあ、そうの通りですね。なんかその後、はい、まあ、こういうことがあったんで、はい、このイージージェット、はい、格安航空ですか、はいはい、の、まあ、飛行機ごと、はい、検問受けることになって警察で、はいはい、ねえ、まあ、あれですね、うん、これはだから機内でやったから逮捕ですか。あ、そうです、はいはいはい、機内というか、はい、なんか英国の、はい、その性犯罪法、はい、第71条っていうのがありまして、はいはい、公共トイレで意図的に性行為をするっていうこと自体が違法なんですよ、はいはい、意図的以外なんか他にあるんですか。まあレイプとか。ああ、そうね、うん、そういうことね、はいはい、あのだからどっちもがってことですね。そう、はい、渡部健なんかはアンジャッシュのあれは意図的逮捕です、ね、あれはイギリスだったら逮捕ですね。はい、で、機内のそのトイレにも、これを適用するとすればですよ。はい。はい。はい、最大6ヶ月の懲役か、はい、まあ、罰金、もしくは両方。はい。はい。はい、っていうか、狭いっていうのがありますけども。広かろうが狭かろうが、やっちゃダメですよ。やっちゃダメですし、はい、いや、まあダメっていうかね。そんな気になりますかね、飛行機の中でも。だから、だから、思ってる普通は。さすがですよ。なんで、まあ、おそらくその安い酒飲んで盛り上がったんじゃねえかなと。嫌いで。じゃあ、酒も、まあまあ、そうなんでしょうね、この方々は。うん。いやー、そう、面白いですね。この、見た人の顔が面白いです。見た人が
面白いですね。まあ、女性 CA も右の写真、男性 CA もすぐ左側に女性 CA もいるんですけど、はいはいはい、もう顔隠してますね。大笑いですよね、こんな。笑うしかないですよね。手前のね、席は全部女性だったんですよ、はいはい、あのお客さん。大笑いですね。みんな大笑いしてましたね。ねで、一応この息子が、はい、逮捕された母親、はい、驚いたと。ね、お母さんどこに乗ってたんですか、ね、乗ってないですね。まあ、逮捕の知らせを受けて、コメントが、はい、はい、で、彼らが誰かに迷惑かけたとは思わないっつって言ったそうです。あ、まあ、でもやっぱお手当に入りたかった人いるかもしれませんからね。まあ、そうだし、まあ、そもそも法律がね。そうですね、それにね、さっきまでやってたとこかなと思うとね、ちょっとね、確かになんか気持ち悪いじゃないですか、それにね、ペペペなんか落ちるかもしれませんしね、破片が。破片というかね、汁がね。はいはい、そうですね。そうですよ、水滴が。水滴中。気持ち悪いじゃないですか。うん。ね。まあ、開けた瞬間、もうすぐその、開けられたことに気づいて、はい、また自分でこの、ドア閉めましたけどね、このおっさん。あ、閉めたんですか。はい。これ、男より女の人の方が嫌ですね。ね、女の人の顔は映ってなかったんで、どういう人かちょっと分かんなかったですけど。いや、とはいえね。まあ、この機内にはバレバレになりますね。お尻丸出し状態ですから、やっぱり皆様に。ちょっとこれはね。うん。だから乗ってた人の角度によってはもう全部見えたそうなんで。あ、挿入されてるのが。挿入しないと。挿入って言わなくていいです。丸見え。結合法いいですか。ちょっと飽きませんね。まあね、子供が乗せたりする可能性もありますし。そうですね。イギリスからスペインなんてそんなに距離ないじゃないですか。いや、うん、到着するまで待ってたらよかった。そうそうそう。だってフランスまで TGV で行けるじゃないですか。まあ、こんな白人のふやふやのね。なんで知ってるんだよ、そんなこと。やつをね、あれしても大したことないですからね。そうそうそう、しょうがないじゃないですか、白人同士。ああ、そうですね。はい、いやいや、とも言えませんけどね。なんか安い飛行機って結局民度も安いんだなって思っちゃう。そうそう、そうです、そうです。最悪ですね。最悪ですよ、こ絶対にこんな飛行機乗らんとこ降りたくないです。まあ、あらがジャルカでね、行きたいところですよ。ね、それぐらいにしときたいですね。うん、ヨーロッパ行くなら、あとは。ちょっとこの大手のね。うん、エールフランスとかね。そうそう。そっち、そのあたりで。KLM とか。あのあたりでお願いします。はい、ということで。はい。最後までご視聴いただき、ありがとうございます。感想や取り上げてほしい話題などがあれば、お気軽にコメント欄へお書きください。また、高評価、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。